グリーン湾は北、アメリカにある五大湖の一つミシガン湖にある湾。アメリカ合衆国ミシガン州のアッパー半島南岸からウィスコンシン州東岸にかけて位置し、ウィスコンシン州のドア半島とミシガン州のガーデン半島及びその間の島々によって湖の他の部分と隔てられており、すべてナイアガラ崖によって形成されている。長さ120マイル。 幅は10から20マイルで、面積は1626平方マイルである。湾の南端には、ホックス川が流れ込むグリーンベイ市がある。湾とホックス川の境に、レオフリゴ記念橋がかかっている。湾の中ほどには、スタージョン湾とペシティゴ川がある。地元では、グリーン湾とグリーンベイ市と区別するために、グリーンベイ湾と呼ばれている。湾湾は、 ウィスコンシン州の5つの郡とミシガン州の2つの郡に面している。ワンはフランス人探検家人ニコレによってラバイエ・デプンツと命名され、17、18世紀の多くのフランスの地図に載っている。また、フランス人はバイエ・ベルトとも呼び、英語でもそれがグリーンワンとして残っている。ありがとうございます。